皆さんこんにちは。松江市に住んでいるえみです。暑い日が続きますが、皆さんはいかがお過ごしでしょうか。それではえみスマイル8月号をお届けします。今月の内容を紹介します。使ってみよう。このコーナーでは見えない方にも使える製品を紹介します。今月は多機能でコンパクトな活字文書読み上げ装置スピーチオライフベーシックを紹介します。松江の味いただきました。えみの独断で松江のおいしいと思ったお店を紹介します。使ってみよう。今月は多機能でコンパクトな活字文書読み上げ装置スピーチオライフベーシックを紹介します。スピーチオライフベーシックは高彩堂の製品です。サイズは幅が 11.5 センチ、奥行きが 6.5 センチ、高さが 2.7 センチで、スキャナ部分の高さが4センチあります。大きさも重さもだいたい昔の使い捨てカメラと同じくらいです。価格は10万8000円です。日常生活用具の視覚障害者活字文書読み上げ装置の対象商品になっています。主な機能は音声コードの読み取り機能、バーコード読み取り機能、自分だけの音声ラベル作成機能、お札の認識機能、色の認識機能、テキスト読み上げ機能、音楽の再生機能、音声録音機能、音声時計があります。ここでは音声コード読み取り機能、バーコード読み取り機能、自分だけの音声ラベル作成機能、色の認識機能、お札の認識機能を紹介します。それではスピーチオライフベーシックの電源を入れてみます。これで電源が入りました。では、音声コードリーダーモードに切り替えるボタンを押します。音声コードのついた紙を付属品についてくる台座に合わせます。内側の角に音声コードの印である切り込みがある方を合わせます。そして機械の角も合わせます。それでスキャナボタンを押します。スキャンスタート。エリのさっぱりにカルシウムは日本人にとって不足しがちな栄養素です。今日はこのネガ元を骨ごと使ってさっぱりを作ってみましょう。一軸なし。こんな感じで音声コードを読むことができます。商品についているバーコードを読むこともできます。それではこのスナック菓子の袋についているバーコードを読んでみます。今回は特別に印をつけています。バーコードを読むときはバーコードリーダーモードにします。
そしてスキャナボタンを押しますが、これは裏にバーコードがついているようですので裏返します。読みました。このお菓子はチーズビットというお菓子のようです。量も読んでくれましたね。60g だそうです。次はバーコードに自分の声を登録できる機能を紹介します。バーコードのついたシールが付属でついてきます。このシールを、こちらの洗剤に貼ってですね、声を登録してみたいと思います。ではシールを貼ってみます。それでは洗剤を横にしてバーコードを読んでみたいと思います。この時もバーコードリーダーモードを使います。このメッセージが出たら登録ができますので、はいのボタンを押します。食器用洗剤。ではもう一度読んでみましょう。はい。登録された声でバーコードの情報を読むことができました。次は色の認識機能を使ってみたいと思います。色の認識機能を使うときは色の認識モードを使います。はい、それでは色を知りたいものに機械を当てて色を聞いてみます。まずは私の T シャツの色を調べてみます。それではスキャナボタンを押してみます。紫色だそうです。それではテーブルの色も機械を当てて聞いてみます。明るい茶色、ベージュだそうです。こんな感じでいろいろなものの色を知ることができます。最後に紹介する機能はお札の認識機能です。お札の認識機能を使うときは紙幣の認識モードを使います。それではここにお札を用意してきましたので、これが何のお札なのか機械をかざして聞いてみたいと思います。5000円だそうです。では他のお札でも試してみましょう。1万円札ですね。こんな感じでお札の識別をすることができます。
多機能でコンパクトなので、出かけた先でも文章を読むことができます。スピーチオライフベーシックはプロジェクト UI でも取り扱っていますので、興味のある方は声をかけてください。松江の味、いただきました。暑い夏にドライブに行くと、私はソフトクリームを食べたくなっちゃいます。松江のちょっと変わったソフトクリームを紹介します。松江市の島根半島に向かうところ、国道431号線沿いに道の駅本庄という道の駅があります。軽い食事ができる喫茶店と特産品の販売コーナーがあって、休憩場所にぴったりです。道の駅なのでトイレも充実しています。私のおすすめは果物の柿を使ったソフトクリーム、柿ソフトです。少し酸味があってあっさりした味です。柿ソフトは一年中あります。本庄に行く機会があったらぜひ食べてみてください。道の駅本庄の連絡先は、住所、郵便番号 690-1114、島根県松江市野原町401-8、電話番号 0852-34-1528、営業時間は9時から18時です。定休日は奇数月の第3火曜日、お盆、年末年始です。今月も最後まで聞いていただきありがとうございました。来月は au の簡単携帯 K010 を紹介する予定です。エミスマイルについてのお問い合わせは、プロジェクト UI 電話番号 0852-32-8645 までお願いします。ありがとうございました。